新シリーズこれが初めての登場。キャリアと実力は十分。1回目のプレッシャーをはねのけどこまで行くか。酒井邦夫徹。どうも久しぶりでございますね、徹ちゃん。本当ですわ、初めて出るんでございますけど。いや初めてって前は出たけど、変わってから初めてよ徹ちゃん。そうですそうです、もうだからもう一生懸命頑張らないかな。頑張りましょう頑張りましょう徹ちゃん。もうやっぱりね、あの皆さんのねお笑いも必要なんでございます。俺ね一番じゃないの徹ちゃん。やかましいんだわよ。うるさかったら堪忍してちょうだい。怒っちゃダメ徹ちゃん。それやら喋れんのかお前。落ち着かないのよ。大体お前いちいち人の名前呼ぶなよ。名前ぐらい安いもんじゃないの徹ちゃん。お見る人が見たらあいつら男としておかしいじゃねえかと。気にするのがおかしいでしょ徹ちゃん。だからあの他人なんだから。他人だから他人がどう思うとどう考えようと自由だと思うわ徹ちゃん。いや他人だから余計気になる。いいじゃないの、二人が肩返しちゃってれば徹ちゃん。愛されたくないわよ国王ちゃん。おだま漫才だバカだよ。あの舞台だけじゃないですよ。何でしょうか。あの私生活もちょっとおかしくなってきました。わよう観察してる徹ちゃん。もう怖いですよ本当に。変わってきましたわ。変わって何が変わってきたか教えましょうね、うん、変わったのは徹ちゃん。どういうに変わって化粧品が変わりましてね。化粧品がどういうに変わって前はブラバス使っとったのよ。最近はマックスワクタシャペちゃんよ。俺も塗っても変わるかマックスでけなして心で惚れて本当に可愛い徹ちゃん。これでいいのよ。化粧品で衰えたら飽きませんよ。何変わった。下着も変わりましてね。下着も変わった。そう前は軍勢のガラパン履いとった。最近はワコールの B カップ。お前変態かお前は。え異常者と呼んで。この手が気持ち悪いでしょ。なんでなんか産経新聞の周期みたいな手でしょ。アホな俺情けないわ。一番安い新聞出すなアホ。だからねこの世の中に漫才で職員上がってよかったなと思って。どういう意味なのそれは。他の仕事務まらんやないかお前。しょうもないこと言わんといて。何がや。えそんなことないでしょ。何がえ私何をやってたか知ってるでしょ。なんか昔やってたの国幼稚園。みんなお分かりになりません。なりませんね女も。教えましょうね。どうしたんですか。海で働いてた海の男よ。これ海の男に見えますか。どっちかというと海のオカマという感じ。その言葉やめて。いやじゃあ海のことお前詳しいか。詳しい詳しい。じゃあ海で一番大きな海は何ちゅう海や。北の海よ。じゃああの船の種類知ってるか。たくさんあるのよこれ。あの油運ぶ船何ちゅう。それは輸送船。荷物運ぶ船。貨物船。海に潜る船。浮かびません。あれ潜水艦で浮かぶんじゃん。うるさいな文句ばっかり言って。何や。その性格ミキさんそっくり。どういうこっちゃ。文句ばっかり言って行動が伴わないから中途でこれになるのよ。お前だって誰かに似てるわ。誰に似とんのよ。田中角栄さん。どういう意味。嘘つき。ちょっと待って。何がやる。私の嘘は最高裁まで持ちません。どういうこっちゃ。捕まったらほとんど警察で白状します。意志が弱いんです。正直なのよ。まあでもねやっぱりあの漫才向きあんたは。なんか褒めてるのけなしてんの。芸はありますよ。それは持ってますよ。歌を歌わしたらうまいし、ね、これはね民謡ですけど家元です。踊り踊らしたらこれは花柳の家元。万引きさしたらこれも家。何が青や。青か。よしじゃあ今日はねあの皆さんに踊りをご披露いたします。それは構いませんけど、ね、漫才界の玉三郎と呼ばれとんだから。ねえねえ玉三郎なんか南京玉すだれみたいな顔する。それではような笑いだって勝手でしょ僕が笑うの。やってちょうだい。笑わすためにやってんじゃん。笑っちゃダメ。だいぶやっとんじゃん。怖いわ。夏の鈴には両国の上がる花火は黙や。ちょっと品のいい踊りや。なんで笑うの。やっぱりこれ会えんねやここには。ななんで。大体お前に会うか会わないから問題じゃないでしょ。やっぱり悪かったお前。お前に両方とも任せたのが悪かった。じゃあ俺歌うから。最初から分かってたらやりゃいいのに。意地悪な徹ちゃん。もういいちゅうそれは。じゃあよしあの俺歌うから。本当お前も踊り専門で。分かりました分かりました。じゃあ行きますよ。はいはい、いいですね。それではもう一回やり直します。よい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 。パン屋さんでも売らないパンダ。世界の友達パンダちゃん。食べちゃいけないパンダちゃんは素敵。パンダちゃん
バンダちゃん遊びましょう。よし。一生懸命やってるのは分かるよ。一生懸命やってるじゃないの。よくお客さんも非常に笑ってくれた。本当な、僕一部だけよかったな、よかったね、うん、終わったら病院行こうな。